僕は命を懸ける。また明日君に会うために。戦場のバルキュリアリマスター。累計販売数100万本以上の革新的シミュレーション RPG がプレイステーション4へ。フル HD 解像度で出会う感動の瞬間。手書きイラストのように描画するグラフィック表現キャンバスは、プレイステーション4でドラマの密度をさらに高める。うわっ！西暦1935年、大国同士の戦火に巻き込まれた小国ガリア。かかれ！ウェルキー、銃は撃てるよね？さあ思い知るがよい。ガリア軍を殲滅せよ。帝国の圧倒的な軍事力を前に、降伏も時間の問題と思われたその時、運命の歯車は回り始めた。第七小隊前進開始。戦略性とアクション性を兼ね備えたバトルシステム、ブリッツ。コマンドモードでどのユニットを展開させるか決定し、アクションモードで実際に操作して作戦任務遂行を目指す。もちろん部隊の編成、装備品の改造、開発を行うことも可能。さらに本作ではトロフィー機能に対応。エクストラコンテンツも完全収録し、戦場のバルキリアの世界を余すところなく楽しめる。きっとここに帰ってこようね。あ、戦争が終わったら忙しくなるぞ。やがて救国の英雄となる二人は国境の村で出会った。極限状態での友情と別れ、そして二人の前に立ちはだかるバルキュリアの真実とは。今だ！撃て！目覚めよバルキュリアよ。消えろ！ありがとうウェルキー。ハリシア！ガリア公国義勇軍第七小隊、わずか一個小隊の巻き起こした戦場の奇跡がリマスターで蘇る。さあ帰ろう、僕たちの故郷へ。戦場のバルキュリアリマスター。私ウェルキンに出会えて本当に良かった。初回特典、バルキュリアプロジェクト最新作、青き革命のバルキュリアバトル体験版バージョン 1.0 プロダクトコード。